こんにちは、ただ服を作るの泉です。今回は以前紹介したこのコーデュロイの生地を使ってシャツワンピースを作っていくじっくり解説編の動画の後編になります。ぜひ一緒に動画を見ながら作ってみてほしいなと思っています。使うパターンはこの月寄よしこのシャツ&ブラウスの本の中の4番シャツワンピースのパターンを使って作っていきます。秋冬用の服が作ってみたいなという方やシャツワンピースに挑戦したいなという方はぜひ動画を見ながら一緒に作ってみてください。本題へ入る前に一つだけお知らせです。ただ服を作るでは自分一人で洋裁を始めるのは不安だなという方や自分の体に合ったサイズで服を作ってみたいという方のためにメンバーシップただ服の家を用意しています。週に2回ほどライブ配信を行っていて洋裁の基礎やパターンの基礎、あとは市販の型紙のサイズの直し方なんかを紹介していきます。随時メンバーの方の質問やリクエストにもお答えしたりしています。ライブ配信に参加できなくてもアーカイブに全て残してありますので皆さんの好きな時間に何度でも見ることができます。気軽に参加できる洋裁教室と思っていただけるといいかななんて思っています。興味のある方はぜひただ服の家遊びに来てみてください。それでは早速始めたいと思います。スタート。では次に襟の部分を作っていきます。まずは上襟を用意して上襟の形を作っていきたいと思います。上襟は1枚2枚と2つパーツがあると思いますが、これのどちらか片方だけを一回り小さく、この上と縦、こちらのカーブの部分はいじらずにこの上の辺と縦の辺、ここを一回りカットしてください。この2つの上襟を重ねて後ろ中心を揃えて下の部分も揃えていくとこんな感じで一回り1枚が小さくなるようにしてカットしてあげると綺麗に仕上がります。一回り小さくした方が裏襟となるので分かるように印をつけておいてあげてください。中表に合わせて角をしっかり合わせてピンで留めます。ここの部分を1センチで縫っていきます。この時に裏側の襟、印をつけた方が一回り小さいのでなんか形が合わないなという感じがするんですけど、ここを引っ張りながら無理やり寸法を合わせるようにしてミシンで縫っていきます。この裏側の印がついている方、小さい方が上に来るようにしてミシンに乗せます。でこの襟と襟の間に指を入れてここで下の生地をちょっと引っ張ったりして生地端を揃えて縫っていきます。襟が縫えたら襟を表に返していきます。その前にここの角の縫い代をきれいにカットしてあげてください。ミシンの縫い目は切らないようにこんな感じでカットしてここの縫い代をミシンの縫い目に沿って折ってみます。でこの時にここで生地が重なっているとまだ縫い代がちょっと分厚く邪魔なのでここが重ならないようになるまでここの縫い代を細くこんな形でカットしてください。このくらいカットするとここの縫い代が重ならなくなるのでこうなると表に綺麗に返って角も綺麗に出やすくなります。この印をつけた裏側の襟を下向きに置いて表面の襟が上に来るようにしておきます。でここの縫い代をミシンの縫い目に沿ってこんな感じで折ってアイロンをかけます。はい、こんな感じで縫い代が折れたら表に返してあげてください。表に返すとおそらくここで最初に縫い代を折ったのでここが表襟の方が少し大きくって裏襟が少し控えて表に返ると思います。この状態でアイロンをしっかりかけてあげてください。はい、こんな感じでしっかりアイロンで整えられたら周りにぐるっとステッチをかけていきます。
次は台襟です。台襟は2枚あるうちの片方、下の部分、この下の縫い代を 0.9 センチで折ってアイロンをかけておきます。で、本ではこの 0.9 センチで折る方が表襟っていう風に書いてあるんですけど、すいません、私はここが裏襟の方を 0.9 センチで折る方が作り慣れている方法なので、ちょっと裏襟の方を 0.9 センチで折るという風にしていきます。基本的に作り方は同じです。はい、こんな感じで片方の台襟の下の部分が 0.9 センチで折れました。そしたら台襟とさっき作った上襟を組み合わせていきます。この台襟と上襟の重ね方がとっても大事なので気をつけて重ねてください。まずはこの縫い代を折っていない方、表側の台襟を表面が上になるようにしておきます。その上に表側の襟が上になるように、控えてある方が下になるようにしておきます。で、その上にさっき縫い代を折った裏側の台襟を上襟と重なるように乗せます。あとはこの襟の付け止まりのこの合い印の位置とこの上襟の端っこを揃えてピンで留めます。この間もずれないようにピンで留めておいてください。ピンでしっかり留められたら今度はこの台襟の部分を縫い代1センチで縫っていきます。で、ここの縫い代折った部分は開かず折った状態でこの端っこから縫い始めるのではなくて、少し開けてここの縫い代半分くらいのところに針を刺して返し縫いをして縫っていきます。ミシンで縫えたらここのカーブの部分の縫い代を半分くらいかなカットしてあげてください。で、あとはここのまっすぐの部分も縫い代を半分くらいカットしてあげてください。そうすると表に返した時に縫い代がすっきりします。縫い代をカットしたら表にひっくり返して、でここのカーブの部分は指でこう中から撫でてあげるとカーブが綺麗に出るかなと思います。こんな感じ。アイロンで襟を整えてあげてください。こんな感じで襟が出来上がったので、今度は身ごろと襟を合わせていきます。身ごろの表面とこの襟の縫い代を折っていない方、こっちの縫い代がピンと伸びている方を合わせてピンで留めておきます。ピンで留めたらここの部分を縫い代1センチでぐるっと身ごろの前端から反対側まで縫っていきます。こんな感じで身ごろと台襟が縫えたら、今度はこの縫い代をこの台襟の中に入れるようにしてクイッと爪で押し込んであげる。そうするとさっき縫い代を折った裏の台襟がこんな感じでちょうどミシンの縫い目の上にかぶさってくれるので、ここをピンで留めていきます。台襟と身ごろの際のところにピンを刺して裏側から確認してミシンの縫い目が隠れてれば OK です。こんな感じで台襟と身ごろをピンで留めます。今ここのピンで留めたところをミシンでステッチで留めていきます。この上襟の少し内側、この辺から縫い始めてカーブを通って台襟と身ごろをつなげていって、反対側もカーブのところを縫って
最初のところと合流する感じでいくと1回で縫えるかなと思います。襟がつけられたら身ごろを表面が上に来るように置いて、身ごろのアームホールと袖がこんな感じでつきます。袖の後ろ身ごろ側に来る方と後ろ身ごろのアームホールが合うように向きを間違えないようにしてください。で、身ごろと袖が中表になるように袖をパタンとひっくり返します。で、袖山の合い印をまずは合わせて、合い印を全部揃えてピンで留めておきます。で、アームホールと袖がピンで合わされたら、縫い代1センチで縫ってロックミシンをかけておきます。袖山の縫い代を身ごろの方に倒してアイロンをかけます。アイロンがかけられたら、この今の縫い代を身ごろの方に倒して、ここの縫い目のところにステッチをかけます。袖山のステッチがかけられたら、次に袖口の縫い代3センチのところを先にアイロンで三つ折りにしておきます。3センチで一度折ってアイロンをかけて開いて1センチで折って、こんな感じの三つ折りの状態にしておきます。その後で袖口の空き止まりの位置から縫い代1センチでずっと袖下を縫ってきて、身ごろの脇の方にずっと一続きで縫ってきて、裾のスリット開きの空き止まり、ここの位置まで一直線に一気に縫っていきます。最初と終わりは返し縫いをしてあげてください。脇の部分が縫えたら縫い代を開いてアイロンをかけます。縫い代を開いてアイロンをかけたら、袖口と裾のスリットの部分は縫い代をこんな感じで三つ折りにして折っておきます。次にスリット開きの部分を作っていきます。まずは袖口から、先に袖口を三つ折りに折ってぐるっとステッチをかけていきます。ミシンで縫ったら一度アイロンをかけておきます。次にこのスリット開きの部分を三つ折りに折って、でここの部分からステッチをかけてこの字で留めていきます。はい、袖口がこんな感じで出来上がりました。次に裾の部分を作っていきます。裾の部分も袖口のスリット開きと同じように裾の縫い代を三つ折りにして折って、このスリット開きの部分の縫い代もしっかり縫い代で折って三つ折りにしておきます。で、ここの作り方は前身ごろの前端で作った作り方と同じ方法で作っていきます。スリット開きの三つ折りの折り目の細い方、最初のこっちの細い方で折ったら表面の方に折り返します。ここの太い方の折り目のところで表の方にひっくり返します。裾の縫い代3センチのここの線の位置でこの部分をミシンで縫っていきます。ちょうど 1.5 センチくらいになります。こんな感じで縫ったら、今のミシンで縫った縫い代の1センチ下をこんな感じで一度切って、ここの横の部分もハサミで縫い代をカットします。こんな形でここを表に返して
こんな感じで三つ折りを整えます。反対側のスリットの部分も同じようにしてあげてください。ここの部分の三つ折りが整えられたら、このスリット脇のアイロンの線ももう一度整えて、ここの部分をコの字でステッチで留めていきます。こんな感じでスリット脇の部分が作れたら、あとは最後裾の部分を三つ折りにしてステッチで留めていきます。はい、という感じでシャツが出来上がりました。あとはボタンとボタンホールをつけて完成になります。で、ボタンとボタンホールは別の動画で詳しく解説していますので、是非そちらの方の動画を参考にボタンホール、ボタンつけてみてほしいなと思います。今回このシャツにどんなボタンつけようかなと思っているんですけど、じゃん、こんな感じの買いボタンをつけていこうかなと思っています。はい、ということで完成です。どうでしょうか。こんな感じになります。今回はこんな感じの色味なので、ボタンを閉めないで開けて羽織った感じで着ると、なんかちょっとしたトレンチコートみたいな雰囲気になるかなと思います。袖口も割とゆとりがあるので、寒くなるまではこんな感じで軽くまくってあげて着てあげてもいいかなと思います。ボタンを閉めるとこんな感じになりますね。ぜひ皆さんも作ってみてください。最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。